はい、皆様、おはこんこん。どうも、そうすけです。ポッケンパート16やっていきましょう。今回もね、フェルムリーグのクロムリーグだったから、一番上の大会、A ランクの大会の続きをやっていきたいと思います。ここだね。今、72位です。うん。あとね、ポッケンのトレーナーのやつをね、前回変えて、めちゃくちゃ楽しかったです。うん。よし。今回はリザードン、マスクド、ピカチュウ、リザードン、マニューラ、ジュカインですね。まあ、リザードンはまあだし、もうマスクド、ピカチュウとジュカインはすごく嫌。サポートセットを決めるのに悩むよね。よし、頑張っていこう。リザードン対リザードンだね。向こうは 60% か勝率が、こっちは 98.70 です。1回しか負けてないね。結局まだ1回しか負けてない。まあ、ミュウツーには何回も負けたけどね。いや、すごくトレーナーが可愛らしくなったと思います。春っぽくてね。いや、完全に。あ、間違えた。リシェラもにしてもった。まあ、いいか。サリザードン。来いよ。よし。戦い方は基本変わらないです。痛い。痛い。よし、後ろ取ったよ。よし、よし、気持ちいい。あ、ゲコガラスやったっけ。よし、まあリザードの戦い方慣れてるよ、完全に。ああ、いい感じだね。次のラウンドだし、今のバトルは面白かったよ。次も期待していい？あ、そうだね。最初に使ってない方がレベル上がるんだね。自分のポケモンを信じて頑張ってみて。やばい。危ねえ、後ろ取られかけた。よし、メガトンパンチ、こっちが早かったよ。おっと。嬉しい。さあ、いけ。浮いた、当たるはず。よし、さあ地獄の果て、気持ちいい。上級者は相手の攻撃に反応してブロック攻撃を出せるんだって。すごいな。よし、これは決まったんじゃない。気持ちいい。飛ばして終わるのが一番気持ちいいね。よし、ランクは5獲得しました。お疲れ様、次も頑張ろうね。よし、いい感じだね。新しい称号が手に入る。 7回、この7回起きるって8回起きるって意味だよね。まあいいや。よし、10回達成。理論派。よし。まあ、リザードは余裕でしたね。じゃあ、マスクのピカチュウ行きましょうか。ここだよね。多分苦戦すると思います。お、空中での攻防には自信があるじゃん。確かにね。でもこっちリザード飛べるからね。さあ、飛ぶポケモンにピカチュウは勝てるのか。まあ、風船ピカチュウとかね。波乗りピカチュウいっぱいいますけどね。大胆不敵。空中戦。233戦で139勝。勝率は5割程度でしたね。いや、ほんまに9割、勝率が9割やったマニューラだったっけ、なんかがめちゃくちゃやっぱり強かったね。さすが9割だなっていう感じでしたね。危ない、裏取られかけた。そこがガラ空きだぜ。まずやっぱりカウンター狙うのあかんわ。スピードタイプはここどうだ、どっち、こっちがやられたか。やばい、すばしっこいってこんなに厄介か。厳しい。オーラキー。
もう溜まりよったか。うわ、めっちゃ減るじゃん。よし、これ当たる。よし、来たー。減れ、減らせ。あんまり減らんかった。よし、効いた。やめてー、どつかないで。そんなに危ない。勝ったか。危ねえ。いや、勝ててよかった今のは。よし、今の面白かったね。さすがマスクドピカチュウって言ったところか。痛い。よし、これは当たってくれるとありがたい。でかい。くそ、当たらんかったか。もう溜まったのか。よし、カウンター。まずい。もう切れる。よし、切れた。こっち全然溜まりおらんのや。まずい。よし、気持ちいい。押し切れ、押し切れ。よし、ふう。近づかれると何されるかわからんからね。投げ技豊富すぎでしょ、向こうね。星 4.5 いただきました。お、レベルアップ、久しぶりのレベルアップ。お、50レベルまで上がったね。どうしようかな。共鳴スキルでも上げとくか。お、レベル50、何もらえるかな。パワーファイター、いいね。苦手な地上戦も克服しないと厳しいから。違う、ピカチュウそんな地上戦やってたか。あ、違う、空中戦やってたかな。まあいいや。よし、じゃあ3戦目のリザードン行きましょうか。サポートセットを決めるのさ、楽しんでいきましょう。リザードンどこまでいけるかな。まあなんとかなるんじゃないかな。お、ネオズシティの夜ですね。でもやっぱ昼のが好きかな、ネオズシティは。緊張しないで、楽しんでいこう。あ、間違えた、またレシラムしてもうた。あら、やらかした。もうこれ取り始めてね、もう5時間ぐらい経ってきてるから、ポッケン取り始めてね、かなり疲れてきた。でもまあこれずっとやれるね、本当に面白いわポッケン。よし、出だしが違うんだよ。偉そうやな。あ、間違えた、やばい。攻撃力やべえな、やっぱり。よし、危ねえ。お、来た。攻撃してこい。よし、オッケー。え、くそ。よし、この下 A のね、攻撃のあの火炎放射は完全飛び道具として使えるからでかいね。よし、行こう。うわ、こけよったか。よし、痛い痛い。危ね、回復させてと。よし、これは当たるだろう。うわ、当たったけどもったいねー。
どうしようもないだろうな、こんなずっと吐き続けられたら。よし、リザードはまあまあそんなに苦戦せずっていった感じかな。星は4つもらいましたね。おめでとう、さすがだね。よし、お疲れ様。いい感じです。見ていても面白いね。さあ第4戦、あれかな、最終ボスはこの女の子というか、ずっと教えてくれた人が1位だったりするのかな。それだと面白いね、展開的には。でボコボコにするっていうのが一番いい展開だね。さあマニューラ、決定力不足、自分で言ってもってるやん。55か。お、ネオズシティ、なんか お化け屋敷なくなってきたね。あれなのかな、この選択はどんな感じで決められてるのかな。あのステージ選択ね。どうだ、どっちか。あ、やられた。お、すげえすげえすげえ、いい攻撃。まあそんなことはないけどね、攻撃力はこっちの方が上だよ。よし、うおっと捕まえられた。耐えろよ、危ない。よし、痛い。よし、回復。ここは共鳴ゲージなしで倒したい。よし、まあ、これが楽だね。まあまあレシラムかな。ここが定番になっちゃってるけど、使いやすいよね本当に。この2つ、あの攻撃力のレシラムが一瞬で溜まってくれてるから始まるっていうのがありがたいよね。ここです、この攻撃力はやばい。投げ技1個分ぐらい攻撃してくれるからな。さあ行こうか。あ、防御されたっぽいな。くそ、まあこれで終わったんじゃないの。よし、叩きつける。クロムリーグもまだまだ甘いね。偉そうなこと言ってるけど。星4ついただきました。 お疲れ様。お、レベルアップした、51か。どうしようかな、防御力1個上げとこう。よし、来ました、最終の受解員。これがまあ一番厄介だろうね、どう考えても。受解員スピードタイプだけど攻撃力高いんだよね。幻惑のバトルトレーナー、ゲンガー映ってるけどね、私を止めることはできない。でもまあ言うてあれだよね、勝率は 56%、まあ、大したことはない。こっちは1敗しかしてないからね、まあ、負けた相手が受解員ってことで苦手意識はあるけど。どっちのサポートで行く？よし、私はいつも頑張っていきましょうか。今度の相手はどんな戦い方をするのかな。隙がないんだよね受解員って。よし、気持ちいい。危ない危ない、よしよし、痛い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 、何今の。今もったいなかったな、あの後攻撃してくるんかと思ったら何もなかったからね。甘いわ。試合時間が半分を過ぎたよ。リードしているけど無理しないで。よし、一戦目はまあ完璧かな。よし、今のバトルは面白い。さあ今とさっきと同じような感覚で、まあ分かりやすかったね今回の受解員は。分かりにくい時あるからね、受解員が相手で。よし、一発が入るとでかい。
2発入るともっとでかい。よし、ここです。起き上がったね。いけ、いやクソ、ガードされたか。入れ、入ったー完璧。まあ、警戒してる分慎重に戦ったから良かったのかな。よし、来ました。星は、お、5つもらった、久しぶり。よし、なんやかんや勝ちましたね。あ、共鳴バースト、今更な感じありますが、称号をもらったね。よし、5戦連勝。ない58位か、あんまり伸びなかったね。もうちょっと伸びてほしかった感はあるけど。よし、じゃあね、今回はこれぐらいで終わりたいと思います。次回もね、このままリーグ戦、クロマリーグ続けてやっていきたいと思います。そうだね、次回でリーグ30位台には入りたいかな。まあでもこっからね、それなりに強くなってきてくると思うので、うん、なんとか、乗り越えていきたいかなと思っております。それではね、ご視聴ありがとうございました。また次回見ていただけたらと思います。それではね、ソウスケでした。さよなら。